はじめにちの小木曽と申します。私からはまず最初に現在実践している授業の1時間の流れを紹介しようと思います。その授業の中で実際に取り組んでいるステップ解説につきまして、生徒の例も示しながら実際に皆さんに作成していただこうかなと思います。トイレの初心者の方でも取り組める内容だと思います。比較的簡単なことなので、逆になんだそんなことかと思われるかもしれませんが、これが意外と生徒に必要なことではないかなとも思っています。単元は中学1年生の方程式で行うのですが、実際に使える場面は中学に限らず幅広くあるかなと思います。ぜひご参加いただき、ご意見なども頂戴できればありがたいです。どうぞよろしくお願いします。 Thank you.